キッズバトル最後の一戦、決勝の対戦カードはこうなりました。伊吹優慶 VS 岬レイ。
ですよね。そうですね、そこで審議していただき、はい、そして代表者の方センターに来てもらってですね、そして、ハンズアップということになります、はい、さあ今見えないように、はい、あ、これ絶対見えないですね、わからないです、完璧の守り、はい、あ、決まりました、決まりましたか。それでは両者センターに行っていただきましょう。そして代表者ジャッジ、代表者の方センターにお願いします。花井さんですね、はい、じゃあ花井さんの手を握っていただいて、はい、はい、なんかあれですよね、お母さんのいなくなった親子みたいなそうですか。さあということで、本日キングのですねキッズソロバトル、はい、決勝戦対戦は柚木ゆけいバーサス美咲となりました。そして本日今年度のキングに輝いたのはこの人です。向かうところ敵なしとなっている柚木ゆうけいが本日キング